レブノン都伝統学10の土台。今日は私のいる場所が宣教地。私の立っている場所が宣教地。18節から4節共にお読みいたします。その後パウロはアテネを去ってコリントへ行った。ここでアクラというポント生まれのユダヤ人およびその妻プリスキラに出会った。クラウデオ帝がすべてのユダヤ人をローマから退去させるように命令したため、近頃イタリアから来ていたのである。パウロは2人のところに行き、自分も同業者であったので、その家に住んで一緒に仕事をした。彼の職業は天幕作りであった。パウロは安息日ごとに街道で論じ、ユダヤ人とギリア人を重複させようとした。神様は私たちをこの70地域、70現場を生かすために召されているので、地図を書いて描くよというふうに言われました。私の70地域、それぞれのいる場所で神様は私はその地域を生かすように立てられているので、私にとっての70地域、70現場を描くように、劉先生であればまずその4度という島に神様を送られて、その全体を見ながらどうやってこの現場、神様の御言葉を隅々まで語ることができるか、そういうことを描いた。全体であるならば、私のいる現場の全体を見ながらどうやってこの現場で福音を全体に語ることができるだろうか。私と関係した現場に、70地域に、この現場に、私のいる場所に福音をどういうふうに語っていくかで、具体的に描いていく中で、その当時は新聞とかそういったものがメインのマスメディアだったので、その新聞に霊的な問題に関するような質問とか、こういう苦しみがあるんじゃないですかっていうような質問を書いている。もしこういう苦しみがあるんであれば、ここで何時にこういうことを、聖書を持って学んでいますみたいなことを書いて、それを前から私のいる現場でどうやってこの福音を流していくのか、具体的に考えてみるように。10の土台見てきますけれども、私自身が神様のプラットフォーム、永遠の前から父なる神様が私を選び、神様の絶対主権、神様の絶対主権の中で、今神様がこのような人生の中で、このような背景の中でここに立たせてくださっている。全てが神様の主権であり、神様の名水、過去の傷も自分の背景に、その中で神様の方法であるキリストの十字架の血によって2枚で清く傷のないものとして、神様の義を受けるものとして私たちがなされた。サタンに勝利し、神様に出会う道の途中、そのキリストを信じるように聖霊なる神様は私に語ってくださった。そして今も私と共におられる。そして神様が私たちに今も御言葉を与えている。私たちを変
続けてくれる。神様の誠の真理なのか、聖霊様が宿る私だ。御座の祝福をすでに受けた私。御座の祝福を受けてどこに伝達するのか。74シーズン、私のいるこの現場に。今日パウロがアテネから来てコリントへ行った。その時に神様の出会いの祝福が与えられて、アクラとプリスキラとの出会いが与えられた。そこで一緒に仕事をしながら福音をずっと街道で安息日ごとにその現場にコリント地域にずっと福音を伝え続けたんですね。重要なのかというと、プリスキラとアクラと同行したという、共に生活して共に御言葉を分かち合っている。このプリスキラ・アクラが聖霊のご恩師、使徒の働きの2章、その恵みと力の中にいた人だと言われているけれども、実際的にチームとなって御言葉運動を持続することができるように神様の出会いの祝福を与えられた。そしてその現場で御言葉ができるようにされたんだよね。ノーバージン、特に日本の現場、パッと見ると誰もいないので難しいと。でも神様はこのように行くところに必ず神様の備えられた人を準備しておられるんだよね。ノーバージンというんだよ。始まりはノーバージン。レバノンとシーンも奴隷にいたとした。ヨセフも誰もいなかった。しかしその現場で神様は共におられることを味わった。ホールに行ったレバノンたちも誰も助けてくれない。属国に何もないように、それが私たちの始まり。なぜ？福音の力が私たちに望んでいるのです。どんな状況もどんな災いも私たちを滅ぼすことはできない。どんな状況もどんな災いも私たちを完全に崩すことができない。誰もキリストにいる私たちを触れることができない。むしろその災いが、その問題がキリストの恵みと力を表す道になる。そして真っすぐなように何もない。しかしそこには散らされたもの、このプリスキラとアクラが散らされたものね、そして隠されたもの。実際に福音を伝えようとするときに、光を照らすときに、闇の中から神様が隠されたものが、残りのものが出てくる。今回自分が名古屋に出てきて、現場もありながら、本当に、まず日本の方たちに未信者に福音をこうやって語るわけだけれども、純粋に受け入れをする人自身があまり、いないなっていうのはすごい見たんですけども、難しいところじゃなくて、でも一緒に同行する人たち、小6さんたちだけれども、もともとその一人の方が、自分が新学生の頃に福音を伝えて、で今導かれて小6さんになられて、その頃を思い出したんですね。何もない新学生の頃、お金もないし何もないけれども、ただ伝道に対してのなんていうかな、
炎のようなねうおーみたいなそういう気持ちがあって、毎日その自分なりにもロボをしたり自分なりに信じてるっていうので、ずっと祈る中で神様にやるようにして、で特にその現場っていう時に散らしたものを隠されたもの残るものなんだけれども、同行共にっていうのがすごく大事なんだよね、その現場の中で。その人たちの生活が見えて、その人たちの時間の使い方が見えて、その人たちの価値観が見えて、結局その人たちが福音を受け入れたとしても、その人の生活は変わらない。御言葉をその人が一人で見て祈りの中に入らないと癒しっていうのがなされていないんですね。イエス様は3年間弟子たちと同行されて、タラッパン伝道の時に同行共にしていく伝道です。神様の恵みの中でその人たちと一緒に住むようにされながら、そういう傷とか問題とか、悪霊のそういう悪霊の実際的な交わりの中でいろんな問題があったんですけども、少しずつ御言葉の力で癒されていく、そういう過程を見ながら、その人自身が伝道に思いを持つようになって生かされるようになって癒されるようになった、そういう過程がすごい感謝だった。何もないノーバディの時代だけれども、何もない現場でその人が癒されて生かされるから、その人を通してつながっていく現場の人たちはみんなその人が商人として立つのでキリストを信じるんだよね。ほとんどキリストを信じるというか、神様が開かれていたものだったので、誰が福音によって癒されて生かされて、でその恵みと御言葉の中にとどまって、祈りの中にとどまって、その恵みの中で伝道したいというふうに、その中にいる人が商人として立つんだから、神様はそういうふうに門を開かれていくんだなってことを見ることができたんだけども、必ず散らされたもの、隠されたもの、残りのもの、現場。そしてただ唯一性再創造が出てくる。キリストにただ結論を下して、その中で自分のミッションを発見して現場を再創造するところまで絵を描く。本当にその人の人生はただキリストに結論を下して、その人の伝道、その人の神様のくださったミッションを発見している。その人がそれを発見することができるんですけど、そしてその現場が再創造されるところまで絵を描く。これがエブリの使命なんですね。必ずどんな人にも神様のものがあって、神様はその自己表もあるし、神様与えられたものがあるし、神様のミッションだから、それを発見することができる。それを発見できないと冷まれちゃうからね。福音を受け入れたけれども自分の生活の意味が見えないと、目的が見えないと、目標が見えないと冷まれちゃうから、御言葉の中で自分の人生を再創造して、CVDIP っていうけれども契約を握ってそちらの方に歩んでいくことができる。どうするのか。でもその現場で条件というけれども、待つことができる。福音を味わって待つことができる。レムナントが立っている場所が宣教地であるならば、その立っているその宣教地で現場で待つっていうのは何かというと、実際的に御座の祝福を味わってるのね。その現場で御座の祝福を味わいながら待つ。
の時刻表が来ることを待ち続ける。それが始まる。絵を描くのが70地域の絵を描くのが祈りの中でね、もちろん神様がくださる御言葉の流れの中で、3つの今日の中で、今日出会いの中でもし福音を語る機会が与えられるならば福音も語るし、でも何よりも御言葉に握ってその現場の闇を下しながら待つ。その時神様が開かれる門を探す。門が見えたんであればそこに挑戦して、なので、レルナントの頃にリュウ先生は暇とかそんな言葉は存在しないんだっていうことを言われていたね。なぜ？これをするので忙しいから。読むべき本、今の時代思想、今売れてる本とかもチェックしながら、ね、今の現場の思想がどう流れていってるのかとか、また御言葉に握りながら味わって祈る時間、70の絵を描いてね、その人一人たちのどういう家庭の中で、友達たちがどういう家庭の中で、どういう背景の中で、どういう価値観の中で育ってきて、友達の家に行ってみたりするのもすごい重要なんだよね。現場を見る上では、お父さんお母さんどういう家庭に入っている、どういう宗教で、そういうのとかも見れるからね、家に行ったりして。だからレムナントの頃にはいろんな子たちとかと遊びながらね、特にレムナントの頃の問題、日本の頃の問題は何かというと、狭いんだよね、友人がね。仲のいい子たちとずっと遊ぶんだけど、なんていうかな、なんかわかんない、学校にカーストみたいなのがあってねなんかね、そういうくだらないって言ったらそうなんだけども、そういうのがあるの、レムナントの頃に。それ自体がね、伝道のすごい妨げだからね。神様から見たら、神様は高ぶってる人じゃなくて、自分は何かあるとかそういう人じゃなくて、気づいた子たちとか、負い目を持ってる子たちとか、イエス様が行かれるのはそういうところだね、基本的にね。なんか立法学者たちと何か自分ができてるとか、ほぐってる人じゃなくて、酒税人とかね、痛みを抱えてる子たちとか、そういう子たちの方に、医者が必要な病人だと言われながら、そういう人たちの方に行かれたんだよね。自分の弱さ、痛み、傷を持ってる、そういうのを自覚してる子たちなんだよね。だから日本の現場で今いる場所は宣教師だけれども、目がイエス様と通じながら、本当に今キリストが必要な人たち、なんか自分があるとそう言ってる。それだから必要じゃないってわけじゃないんだけど、その子にも福音が必要なんだけども、どんな子にも福音が必要なんだけど、自分の中でこの世的な枠の中でね、付き合う子たちとかそういうのをそうする必要なんだ。どんなことも付き合って、どんな子にも福音が必要で、どんなことも話してて、その子の世界観、いろんな価値観、特に今いろんな YouTube とかインターネットとかアプリとかでどんな世界につながってるかわからないからね、レモンたちは。そういう子たちといろんな子たちと会いながら、現場をよく見ながら、70地域どんな子にも福音を伝えるから、福音を味わいながら、誰もいないような現場、Nothing、誰もいないけどね、福音を味わう子、そのいろんな子たちを変わりながら、今の現場、今の時代を見ながら、神様の子を探して、神様が隠されている子を探して立てることができる。それが全てのことだよね。福音を味わう時間、実際的に祈りに入っていく時間、御座とつながる時間、共に祈って、私がいる場所は宣教師だ、神様が隠されている人がいる、信仰を持って祈り続けることができるようにお祈りしますね。父なる神様、感謝いたします。レムナントが日本の現場で一人で三位一体の主、神様が共におられること、御座の祝福を味わい、神様の時を待つことができるよう
聖霊なる神様が導いてくださいますね。今いる現場に神様が隠されている人は必ずいますから、そのノーバディの現場、ナッシングの現場に神様が隠されている人を探し、ただ唯一で最相当な答えを実際的に見ることができるよう主が祝福してくださいますね。感謝し、主イエスキリストの名によってお願いします。アーメン。